です。おべべさんがどこかわからなくなるんです。いつもこの辺だと思います。おしゃれなお店がいっぱいあります。ありました。はい、おべべさん到着。到着しました。どうも。いいえ、こちらこそ。なんか今回めちゃくちゃお待たせしちゃって。いえいえ、とんでもないです。出来上がったのを見せていただくの、はいはい、お、ね、庭さん、私の心が分かってたみたい。ここに浴衣がずらりと、私の心が分かってたみたい。今日は実はですね、うちのね、東京下町着物チャンネルでこの間ね、はい、ワンポイントレッスン会をやったの、はい、でその時にいろいろお話ししてたら、屋形船とかもいいねみたいな話になって、その時浴衣じゃない、だから今日は浴衣をねちょっと見たいななんて思ったのと、あとね一個ね、すっごい掘り出し物をねネットで見つけてね、それをね狙ってきたの。だけどまずはちょっと出来上がったの見るよね。もう回してます。うわー、先生動画公開してから随分経っちゃったんですけど、いいえ、いやー素敵、うわ、本当素敵でしたね、うん、いやー本当とっても素敵ですね、はい、これからの時期でしょう、うん、そうですね、ちょうど今、ちょうど今ですよね、はい、少し暖かくなるとすごくいいと思いますので、あれどこだ、そう、あー、うん、あちょうどいい、はい、これから春、うん、いいと思います、ね、はい、夏前まで着れますね、これ。そうですね、色もねちょっとまあ春っぽくてもいいと思うし、いや春っぽいもんね、うん、よくあの時この色選んだね。そうですね、これからあれ、はい、これから冬の時、え、いつだっけ、そうそう、11月だから、はい、これから冬の時よくこれ選んだね、うん、いや本当素敵、はい、私来週これを着てコーディネートしてあげるから、うん、これはこれで一回しまってもらおうかな、はい、それでね、で今日私お洋服で着ちゃったの、はいはいはい、でなんでかっていうと、うん、寸法がね、寸法がねだいぶ変わっちゃって、はいはいはい、浴衣だとかなり、うん、あの直に着るから、あ、なるほど、うん、あの測り直してもらって、うん、浴衣はもう本当自分のサイズで作ってもらおうかなっていうのが一つ、はい、うん、はい、うん、ね、ちょっと今日は洋服できちゃいました、はいはいはい、そしたらどうしましょうか、まずは浴衣を、うん、そうですね、もうよくぞよくぞ浴衣をここにもう本当にここでちょっと、でね私ねすごく、ね、もう一つ狙い目があって、あの男子物の網目のやつあったじゃない、両面、あ、はいはいはい、両面染めの、うん、あれもちょっと見せてもらおうかなと思って。これかな。そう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 。これさ、うん、両面染めで、はい、こっちがベージュ、うん、ベージュで、同時にベージュで、こっちがブルー。そうですね。絶対おしゃれだよね。うん、これは本当に人気もあるし、うん、値段もとにかく安いよね。安い。はい。ですね。でこの源氏のね綿麻は結構着やすいから、うん、あのおすすめですよ。ちょっとこれも一つ工夫で、うん、私すっごい掘り出し物を見つけてしまって、うん、はい、私にぴったりなものを見つけてしまって、うん、はい、ここにあるこれ、あ、これね、はいはいはい、はい、もうなんでこんなお安いのっていう値段がついてるじゃない、はい、これこれそう、あの1万5000いくらとか、そうそう、最初にだからこれあの特価で入れて、はい、であのそのまま20本にしちゃったんですよね。だからもうすごい安いの、とにかくあの要は特価の値段でそのまま販売するべきものを更新するときに20本にしちゃったんで、うん、もうそのままになってるんですよ。もうびっくり。そうそう、ピンク好きじゃない私、うんうん、そして島が好きじゃない、はいはいはい、でこれから夏じゃない、うんうん、でこれ1万5000いくらってなってたでしょ、うん、そうかな、ちょっと、うん、後で見ますけど、びっくりなんですけど、うん、いやもうこれは決定なの、ね、でこれは、はい、購買でこれはあれでしょ、うん、お着物仕立てにして、そうですね、まあ、あの着物仕立て浴衣仕立てね、あのなんだろう、
ちょっと縫い代の始末が違うらしいんですけど、どうする、まあ、ほぼほぼ変わらないんですよ。で浴衣仕立てにしようか。あのね、それができないのよ。できないの。和裁士の方で、うん、あの浴衣仕立てにしてくださいって言っても、やっぱりその着物仕立ての値段取られちゃう。取られちゃう。そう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 。じゃあバチ入りにするっていう形に、うん、でもこれ、ね、でも浴衣としては着れないよね、うん、ちょっと透け感があるかな。透け感ありすぎるね。うん、まあ、浴衣下着てもらって、やっぱでもやっぱ浴衣として着るには透け感がありすぎる。そうですね、分かった。じゃあこれは、はい、着物仕立てで一つこれは決定ね、はい、うん、はい、分かりました、うん、でこれは一つ決定。だってあまりにも安い、はい、どうしてこれ誰も買わないのかが私不思議な、うん、私昨日ね、うん、あの来るにあたって下見ようと思って、はい、なるほど。そうしたらってちょっと私の顔にちょっと合わせてみていいですか。こんな感じですかね。絶対ピンクは私、うん、ピンク私の色って感じなんですよね、うんうんうん、でこれ1万5000円で普通買えないよ。そう、いや本当に、うん、どうしちゃったの、はい、って感じ。もうこれはいただきます、うん、はい、一つ。はい、すいません、はい、それと、うん、今度浴衣、はい、うん、どうしようかな。浴衣もね、まだ全部入ってきてないんですよ、うん、で、まあ、先行して入ってきたのが、うん、紬浴衣、まあ、原品なんですよね、はい、要は筑前の原品とそれから戸田商店の品になります、はい、で、まず筑前の方の原品からいくと、はい、もう全部見せた方がいいです。これ持ってるから荒らして、それからこれと、はい、ハビですね。こんな感じ、はい、はい、うん、で、あとこれも原品だったんですけど、難度、迷路の難度ですね、はい、はい、この辺が、新入荷で、あと長板です。長板の古文中が1本、はい、それからこれが、ちりめんかな、めんちりめんの長板ですね、はい、それとあとちょっと変わってるものを探してみて、古文柄の畜生、そうですね、畜生さん、ね、この辺がみんな畜生になります。おしゃれだね、畜生さんの。私、うん、朝顔の、うん、なんか面倒、面倒、白、白ちょっと見せてもらえ、あのこちらですね、これも素敵なんだけど、うん、これは、うん、結構透け感ある。まあそうですね、面倒なんでこんなくらい、うん、でもこれね、はい、こんな透け感あるけど、うん、あの下切って、うん、あと後ろ意識当てしっかりつけてって感じ、はい、そうですね、うん、まあ、あの、うん、あの浴衣にも意識当てつけるのか、もしくはね、あの裾巻き巻いてもらってっていう感じ。これは意識当てつけなきゃまずいでしょ、うんうん、これも狙い目だったのと、うん、それとこれか、これもお買い得品で出てて、うん、そうそう、これが、今日一応今日から の、 あの、うん、一周代わり特化品ですね。一周代わり、これが、そう、これと、それからこれは変わった品、うん、ちょっと、あ、これもね、うん、私これもね、これ購買でね、そこまで透け感もないんですよね、うん、うん、まあ、あの購買自体今、まあ、ない品で、まあ、ちょっと、うん、あのあれだって言ってました、ね、少し前の品材はあるんだけど、まあ、値段は今年の値段がついてたんだけど、はい、うん、そんな品です。どうしようかなと思ってて、うん、私の中で狙ってきたのがこれ、うん、それ、うん、それとあともう一つ黒の、うん、あの胡蝶蘭、あ、胡蝶蘭、三月の品ね、うん、三月の、うん、私ね、うん、はい、浴衣は浴衣っぽく着たい、うんうん、浴衣って感じのものが好きなのね、はい、着物は着物っぽく着たいの、うん、はい、で浴衣っぽいじゃない、うんうん、そうですね、これも浴衣っぽいじゃない、はい、これも浴衣っぽいじゃない、うん、まずは浴衣みたいな、ね、うん、感じですもんね、浴衣っぽい、うん、それとさっきの男性ものの浴衣っぽいじゃない、うんうん、それともう本当に私が私のイメージしてる浴衣の柄っていうのがこの白の、うん、白の顔ね、うん、白の朝顔、はい、もうこれは典型的に夏の浴衣、うん、そうですね、って感じじゃない、うん、さあどうしよう、
私の中ではこれがいい。こっちにかけましょうかね。うん、ちょっと書いた。あ、それとあと男性ものの、はい、うん、男性ものの、あと変わったところで ここら辺。そうですね、あ、これはね、ちょっとやっぱ女性はちょっとあれなので、このここら辺、この辺かな。これが胡蝶蘭、ね、胡蝶蘭、はい、はい、これ割と綺麗かな、こんな感じの草の葉のですね。あと女性だとこれはちょっと違うかな、不尺なんですけど、あ、これちょっと私じゃないかな、うん、そうか。あとは金魚があったんだよね。あ、そうですね、金魚いいですよ、すごく。金魚あったんだよね、うん、この金魚は本当、金魚は絶対夏着たくなるのよね、うん、ただまあちょっと金魚大きいんでね、どうしても、うん、そうなの、上がった時に顔切れちゃったりとか。そうなの、金魚ね、うん、あー、どうしようか。いやー、さあどれがいいかな。白地は惹かれるんだよね、贅沢だもんね、うん、まあそう、面倒だとちょっと一角ね、まあ上というかですよね、うん、値段も上だけど。でこれだけプリントかな、あと抽選ですね。あ、そうなんだ、はい、うわ、この、お値段もちょっと言っちゃうよね、うん、はい、この、金魚が、金魚が、42,000の20%オフ、うん、うん、でこっちがそれが安いのよ、安いね、21,000の20%オフ、うんうん、男物ねですね、うん、でこれが、46,000の20%オフ、うんうん、でこれいくらだったっけな、今 25% オフで3万いくらがついてたかな、確かちょっと、うん、そのくらいだったような気がする。ちょっとあとちゃんと見ますね、うん、でこれが34,000の20%オフですね、うん、かなりお安いお値段ついてるんだよね、うん、こんな感じになります。こんな感じ、うん、どう、黒、うん、この胡蝶蘭の色はすごく綺麗なんですね、綺麗なんだね、はい、こんな感じ、うん、はい、ちょっとですね、これも、うん、まあ、これこういうの着てると、まあ、ザ・畜生だなっていう感じはしますね。畜生ですよね、うん、この感じ畜生しかないんで。これお安かったんだよね、そうですね、ネットで見たら、うん、はい、本当の浴衣っぽい感じでね、うん、私白かな私白かな、うん、なんとなくそうかな。ちょっと胡蝶蘭とかと比べるとこっちの方がずっといいかな。もうなんか、はい、もう、うん、だよねですね。あー、粋、ね、だね、粋、うん、になっちゃうね。そう、ちょっとやっぱり今までと雰囲気がだいぶ変わっちゃうから。変わっちゃいますね、うん、いや、これしちゃうと本当に粋なおかみさんになっちゃうね。いや、いいなぁ、でもいや、いいね、着物としてね、着ていただいたりとかするのも。いや、着物としてだね、うん、これもしかしていいんだけど、やっぱり金魚って着てみると、うんうん、多分上手に柄が、あの、うん、タッパとかある人だと、すごくここら辺から下で、うんうん、あの金魚が泳いでるのがあれ、はいはいはい、私ちっちゃいからダメだな。特にそう、顔周りとかは金魚の、うん、そのほんと顔が切れるとね、なかなか辛いもんがある、ね、辛いもんがあるんだよね、はい、金魚難しいね。そうですね、着たくなるけど、はい、金魚の柄は着たくなるけど、うん、難しいね、はい、いやー、私これかな、これかな、やっぱりまあ、そうですね、今ちょっと消去法でいくと、うん、やっぱりもう胡蝶蘭よりはこっちの方がこっちがいいじゃない。で金魚なしでしょ、うん、するとこれとこれになるじゃない。2つですよね、うん、そうか、白い時期もちょっと高くなっちゃうね、これ、うん、それも見たんだけど、うん、どっちかっていうと、うん、これを買うならもうザ浴衣が、うん、そうなのよ、うん、私でこれにも本当薄い色の透けるような帯したいかな、うんうん、みたいな感じだ、はい、これかな。ちょっともう一回ちょっと撮っから、え、絵で撮って、いいね。これもね、皆さん本当私も迷ったんです。これも、ね、購買顧問ですね。購買顧問、これもね素敵だよね。
いやでもじゃあ、朝顔でいきますか、はい、ありがとうございます雪をどうしようかね。そうですね、いつも60、確かに私自体も66とか長めで作ってるんですよ今までは。そう、うん、だからまず真横に、片方でいいんで真横にやって、はい、いつも65とか66とか、うん、はい、66だとちょっと長いかな。65、64とかそのくらいでいいわ。もう一回測りますね。あの浴衣は64でいいかもね。うん、あの長襦袢着ること考えて結構長めにしてるんだよね。私いつも60出てこないように。そう、ここら辺ってこれって、うん、あの男物のこれ浴衣？綿の浴衣ですね。おしゃれだね。これもよく、そう、それ朝かな。これ朝。うん。まあおしゃれな男性、こっちのね、花織とか。花織とかね。うん、こっちは。こっちは花織で。あ、でもやっぱりそこそこ。そう、花織。ちゃんと花織はね、でもおしゃれだよね。うん。はい、うん、あ、トリケラトプス、さっきね、広げとこれ、うん、男性ものね、男性もの、おしゃれ。ちょっと、まあ、これ男女兼用でちょっと切り場面、これね絶対おしゃれだよね、これね、男の人ね、うん、おしゃれてるよね。狼、ああ狼、はい、これがみんな33,000円ぐらいで、ね、そうですね。だからあの両面染めのあれは、うん、あれが本当にお得だよ。ぶっちぎりで安いのと、はい、うん、おしゃれだよ。そうですね。ただね、これ去年の値段なんで、うん、今年またちょっと値上がってる可能性はあるかな。はい、絶対お買い得だよね、うん、あれね。あと今富士絞りさんのとこ見せてもらおうかなと思って、はいはい、どうせだから写してみんな見たいでしょ藤井絞りさん、さすが。このショートというタイプですね。小さいっていうか、さすが藤井さんのはもうやっぱ綺麗、うん、だね、うん。いやこれは綺麗。うん。そうですね。やっぱりね。これ浴衣じゃない。うん、もう着物で着れる。ね、はい。あと、まあ、生地がやっぱりね、ちょっと違うんですよね。やっぱそこのユニットスとかね。ああ、違う、うん。うん。もうこれはあれだな。浴衣じゃないな、浴衣っていう風になってるけど着物だけ入れちゃうな、うん、うん、さすが藤井さん、うん、はあ、ありがとうございます、はい、すごい、皆さん見せてもらってよかったね。ねえ、このおじやがすごいよね。湾岸染めのね、おじや染めなんで、うん、おじやしじみなんですけど、はい、まあ、ちょっと今年も生地がないということで、うんうん、今年の新作なしなんですよ。で、まあ、多分メーカーもしくは問屋在庫のみということで、うんうん、まあ、たまたま今回あの取引先で見つけたんで、はい、2単入れて2単売れて、もう1回ちょっとお借りしたところなんですよね、うん、はあ、普通のとちょっと違うのね、うん、そうですね。これはあのマンガン糸っていうのを使ってまして、はい、で、なんだろう、普通のそのおじやちじみのただ朝だけのとはちょっと違うんですよね。糸がちょっと違う感じです。ありがとうございます。なので、まあ、それで、化学反応でこのかすり模様を出すということですね、うんうんうん、なので先染めのかすりとは違うんですけれども、うんうん、まあ、あの島越し無地のおじや縮みとも違うしなっていうことですね、うん、珍しいんだね。そうですね、もうちょっとどうなるのか、あの、まあ、一応、メーカーさんはね、うん、まだ続けたいとおっしゃってて、うんうん、生地を今なんとか手配するということなので、うんうん、まあ、そこはね、まあ、希望が持てるところなんですけれども、うんうん、まあ、それが来年になるのか再来年になるのか、ちょっとその辺がまだ分かんないので、品物自体が、まあ、今非常にない品だと思います。違うよね、確かに。そうですね、触り心地が、はい、うんうん、このもね、やっぱりいいよね、うんうん、
おじやもやっぱいろいろあるもんね。そうですね、やっぱりお値段するものは生地違うよね、うん、はい、うん、朝がねラミーか朝かっていうあの違いもあったりとかして、うん、はい、その差なのね、うん、あと番手とかも違うんでしょうね。あ、なるほど、はい、あとまあかすりが縦横なのか縦なのかとかいろいろと、うん、まあ、なので本当に値段もね、まあ、高いのだと本当ね100万ぐらいしたりとかしますもんね、おじや知事に。そうなの、そうですね、それ見たことない。そう、おじやの展示会とか行くと、うん、やっぱりすごいのがありますね。ある、うん、私ね昔のね本当に昔私20代の時に買ったおじやが、うん、はい、すごい落ち感があるの、うんうんうん、でなんかね雪ざらし してるのとしてないのと違うんだって、はいはい、うん、そうですね、だからもう本当伝統工芸品なんじゃないですかね、それね、多分、うんうん、多分それは雪ざらしした方だと思うの、だから今のはね雪ざらししてないっていうもんね、うんうんうん、だからね、やっぱりおじやでも全然違うんだ。100万するのあるのびっくり。そうですね、本当におじやチヂミは結構値段が幅が広くて、やっぱかすりが入ってるともう間違いなくみんなすごい高いですね。あー、うん、なるほどね、かすり入ってるとね、うん、そんだけ手間かかってるもんね。そうですね、かすり作るのにね、あと宮さんとこだけで染めたやつあったよね、はい、あ、そうですねこれがこの板、ね、すごいかわいいやつね。あらー、ね、いや本当にかわいいわこれ、うん、実物本当かわいい。いやこれはおしゃれだね。本当だ、猫の唐草だ。あらーかわいいね。もう本当これはおべべさんだけでしょ。うちだけですね。うわ、こっちがウサギ、ね、ウサギの、はい、あらかわいい、これはおしゃれだわ。長板なんだね。そうですね、長板エドビンですね。エドビン型なんだ。うーん、かわいい、かわいい、本当にかわいい。これ実物、あーこれはいいね、本当。これ皆さんおすすめです。ちょっと値段がね、値段がすいますけどしょうがないですよね。そんだけ手間かかってるから、なるほど、やっぱここのところで本当に何やっても値段が高くなっちゃって、本当ですね、上がってきてますね。うーん、じゃあちょっとまた、いやこれも涼しげだね、これ夏来たら本当涼しげ ね、うん、そうですね、この透け感が違うねやっぱり。うん、番手もどうなんでしょうね、ちょっと細かく聞いてないからあれなんですけど、細いと思う。私があのいつもなんか、うん、結構お手頃な価格で買うやつよりもなんか、はい、多分薄いと思う、透け感がある気がする。いやこれ皆さんおすすめです。そう、値段、こっちは値段も割と控えめなので、うん、控えめで、で、あれだよね、ここから、そう、そっから20%オフ、ここから20%オフなんだよね、はい、うん、やっぱそうなんだ、へえ、皆さんおすすめです。はい、はい、お願いします。庭さん、来週の3月3日までだよね、はい、そうです、3月3日まで皆さん、はい、はい、これです、決算セールやってますので、はい、お早めにお願いします。来週は何曜日お休み、うん、来週月曜日と木曜日が休み、月曜日と木曜日がお休みなので、はい、はい、よろしくお願いします、はい、よろしくお願いします。